力があるチームですし、やっぱり自分が入った時にやっぱり決定権を送りたいっていう気持ちで入ったんですけど、やっぱり決めきれなかったっていうのが残念です。やっぱり、フォワードのサポートすると、まあ、守備は、まあ、変わらずやって、その上でプラスアルファのフォワードのサポートと、やっぱり自分の持ち味を出すということです。まあ、全員がすごく悔しがってて、サポーターの方もかなり悔しがっててくれたんですけど、やっぱり次も勝ち点3を取るために、また明日から。